これはひどいわ。ここだけとは限らんけどな。これでまあ最後になってくれたらええんやけどな。3年目ぐらい通いよるでな、これ。結局他のとこは分からなんだ。漏れてなかったみたいな感じだった。うん。よく見たらどうなんか分からんけど。この間コンプレッサー何にも出てなかったのにな。うーわ、ひどいやん。まだコンプレッサー変えんなんや。ああ、ブクブクしよる。なんでやろう。まあ、コンプレッサーというかね。